何でしょう、5人になりましたね。そうですね、最初2人何かありますか？え、いや今日の話とか。今日の話、やっちゃった話。やっちゃったって言えば今日さっきまたかそうなんで、さっきあのみんなでご飯食べに行ったんですけど、冷ややっこを頼みまして、でなんかこう醤油だと思ったら私ソースかけちゃったんですね。ちゃんと上にね醤油って書いてある。ここにも赤い字で醤油って書いてある。でも醤油差し、同じね、同じ形が大きいかちっちゃいかだけで、それでなぜ間違いないの。もう自分のそばにあったのをジャーってかけて、そしたらウスターソースで、あれは合わないですね。生姜がなんか腐ったような味がして大変でした。そういうなんか微笑ましい今日エピソードがありましたね。さんざん食べて最後の一口ぐらいで、うわこれソースじゃんって気がついてそう、一口目で気がつくでしょ。一口目、あ、なんか変だなって思ってずーっと食べてたの。おかしいな、おかしいなってこの店まずいとか思ってたの私のせいだった。いや美味しかったですよ。美味しかった、美味しかったんだよね、本当はね。
たびたびしょっぱなコーラスで、ね、失敗してるんですね。今日事前練習してて、まあなんとかいけそうかな。いつもなんか、ね、なんかですね。いつも新鮮な感じで、ね。原因は私なんですけどね。
知ってたらぜひ踊ってください。
残り2曲になりましたね。はい、ドドドッと、はい、ちょっと年齢的にきつい曲が続くんですけど、止まれたらいいです。